ご機嫌いかがでしょうか。和楽器バンドボーカルの鈴花優子です。今日も始まりました、日本が好きになっちゃうラジオ。今週も楽しくお送りしていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。さて、私はですね、1月5日6日と行われました和楽器バンドの、埼玉スーパーアリーナの公演が終わって、間もないという状況なんですけれども、新年のスタートをですね、こんな大きなライブで始めるというのもですね、私の人生にとっては初めてのことでしたので、なんだか2019年は非常に気合が入ったスタートを切ることができました。この時期によく歌われる詩吟としてですね、お祝いの席とかも多いんですけど、松竹梅というのがあったりするんですけれども、ぜひ今日冒頭なんですけれども、起承転結の菊の部分をですね、もうなんか伴奏も流さないでちょっと、歌ってみたいと思いますが、お聞きいただけますでしょうか。聞いてください。松竹梅。呪福いよいよ開く突然歌ったので、ディレクターさんが、お、歌うんだっていう顔をしていて、面白かったんですけども、今日もこの後ですね、和楽器バンドのメンバーから一人、助っ人を呼んでお届けしたいと思います。楽しんでいきましょう。それでは今日の一曲目、お聴きください。和楽器バンドで、6兆年と一夜物語。
しましたのは和楽器バンドで6兆年と一夜物語でした。アワジェルです。ズッティです。オフメイトからの熱い要望にお応えして3月14日木曜日に和楽器バンド鈴花ゆう子の日本が好きになっちゃうラジオ、好きになっちゃうラジオ、日本が好きになっちゃうラジオ、和楽器バンド鈴花ゆう子がお送りしています。さて今日も和楽器バンドのメンバーからこの方に来てもらいました。どうぞよろしくお願いします。琴の胃袋清です。はい、ありがとうございます。登場率が非常に高い。高いですね胃袋清、はい、ということで、今日もですね、楽しく盛り上げていきたいと思うんですけれども、さてもうすぐ成人の日ですね。なるほど、そうですね、はい、新成人の皆さん改めておめでとうございます。まあ、成人式といえば和装する人が多いですけれども、はい、え、清はどうでした？僕行かなかったですって言ってたねそう、ごめんなさい、こんなあの、ね、今日のトークに最もふさわしくないかもしれないけど、うん、あの家にいました。家にいたんだ、うん、あ、でも東京の人はそうなの？そういうわけじゃない？いや、そんなことないんじゃないですか。結構行った人もいると思いますけど、私はだから大学に入学して東京に住んでたんだけど、うんうん、成人式の日はこうみんなが茨城県に帰って、うん、その日は成人式があるから久しぶりにあの基本中学校の同級生と会って、うんうんうん、もちろん振袖を着て行くわけですけ ど、 ど、 ど、私はそのあれですよ、詩吟をやってるから、うん、振袖着る機会もすごい多いからまあそうですね、そう改まってって感じじゃなかったんだけど、でもあのまあお祝いということでですね、おばあちゃんが新調して今後も詩吟をたくさん着るだろうからって言って、あの振袖をプレゼントしてくれたんで、私はですねなんかね水色と白が基調の着物で、今思えばなんで赤にしなかったのかなって思うぐらい赤にすりゃよかったなって思ったりするんですけどいや、せっかくいただいたものなんだからいいじゃないですか自分で好きな色を選びなって言われて、自分で色を選んだの、ね、うんうん、で自分でなんかみんな赤っぽいから白とかが中心の水色とかがいいかなって思う、はあはあはあ、そういう年頃だった。人と違うことがしたい年だ年頃だった。若いですねいやでもその年頃だったんだなって今思うと思うけど、いやもう最近は赤が着たいですもん。だってだからもう周りと一緒でも構わなくなったんでしょいやなんかそれでもその着物で私詩吟で全国1位取ったんで、うん、あ、いい話じゃないですか。それも思い出になりましたけどね、うんうんうん、はい、ですが男の人も袴をね着ること多いけど、清志自身がさお琴演奏するときに着るからさ、いつも。まあそうですね、うん、でもほら実はお琴演奏するときって羽織が邪魔だから羽織絶対着ないんですよ、うん、はい、そうです、ね、でも成人式とかはやっぱ正装だから、あ、着てるね、うんうん、そう袴と羽織じゃないですか、羽織袴、うん、はいはいはい、だからやっぱあれはなかなか面白いですよね。うん、いやなんか最近はいろんな着こなしがすごく増えてきてるじゃないですか、うん、成人式って、うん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 、で私がすごく思うのがまあ、結構さ抜いて着る人とか、あ、襟をね、女の人でね、なってきたけど、うんうん、まあこれ一生残るじゃん、まあ、写真撮ったり、そうですね、まあ、流行りに乗るのもいいんだけど、割とこうね純和風に着るのもいいんじゃないかなって思っちゃう派なんですよ私はね、うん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 、でポイントとしてすごいさ、当日に着物とか着慣れてないから、まずなんかいつも多いのが小股で歩こうっていうことと、うんうんうん、足幅、うんうん、小股で歩こう、あと内股で歩こう、なるほど、そういうアドバイスをしてあげた方がいいです。女の子はねすごいそれだけですっごい綺麗になるんだよね、うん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 、でそれが結構着慣れてないから着崩れちゃうじゃないですか、うんうんうん、だからその辺だけやるとすごいそれだけでなんか美しいって思う、うんうんうん、だから小股で内股でだけでもやってみたらすごいいいなって、いつもツイッターとかで言うとみんながそうだねって言ってくれて嬉しいですね、うん、なんかアドバイスあります？着物、着物はね絶対男の人がレンタル着物でやりがちなのが、うん、袴を破くんですよ大体階段で。マジで？ね踏んじゃうんですよ男の人って。スカートみたいの履かないから、うん、袴ってこう前にふわふわして広いじゃないですか、うん、だから階段で絶対踏んでこのね 腰のところで固定してるところは破けちゃうってことが結構あって、うん、だから階段登るときは走らずに一回袴をちょっとさばいて、うん、上がった方が、さばいてね、あなたのためにもお財布のためにもいいと思いますよっていうこれあれなんかレンタルの場合って破っちゃったらダメですか？僕だって
僕だって一生涯で3枚ぐらい多分袴破ってますもん、それで。あの楽器持って階段上がるからさ、ダメなんですよ、袴さばけなくて、うん、でやっぱそうすると階段登ってる時に袴踏んで、でも演奏前だから急いでてとかで、うん、破ったりとか全然あるので、みんなね気をつけていただいて。本当にそうだね、うん、うん、今年成人式を迎えられる方はぜひ綺麗にね着物を着こなしていい思い出してください。私はあのちょっと写真撮る日に後悔してることがあるんで。うん、何に後悔したんですか？髪型それはもうその当時の美容師さんへのクレームですね。いやなんかあれなんですよ、当日は自分がやりたいようにやったの、うん、だけど写真の日はあやっぱりなんかその母の知り合いとかのつながりで何も言えなかった。そしたらなんかもう人に見せられるような写真じゃなかった。いやでもね、僕どうせ写真ってその本当日もね前撮りも残るわけじゃないですか。だったら前撮り面白くしちゃって、サザエさんみたいな髪型しとけばその後ね、どこの会社入ったってどこの組織に行ったって、私政治家写真ひどくてって言ったら笑い取れるんだから。やだ、もうもうね、そんなつかみつけないですよ。いやでも割とサザエさんみたいなんだよ。いやだからいいじゃん、それもう超美味しいですよそんなの。いやでもなんかその写真どっか行っちゃったから探そうかな。母は大事にしてるかもしれない。してますよきっと、うん、はい、それではこの辺りで1曲お送りしましょう。鈴花優子でステップフォワード。目覚めが来るたび問いかけるシナリオ、また同じ朝が来る退屈な日々に迷い込んだ全て、もうここじゃ動けない。傷を負うほどに繰り返す、もう少しあと少しステップを届けいたしましたのは鈴花優子でステップフォワードでした。鈴花優子がお送りしています日本が好きになっちゃうラジオ、今日は和楽器バンドの琴奏者胃袋清と一緒にお届けしております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さてもうすぐ成人の日ということで、今回はツイッターでですね、あなたが思う大人の条件、なるほど、というのを募集してみました。ちなみに清が思う大人の条件は、これね僕2つが1個になっていて、うん、人の責任を自分の責任と思うことと、自分の手柄を人の手柄とできることだと思うんですよ。おお、めっちゃ大人大人でしょこれめっちゃ大人やっぱね、子供っていうのはね、うん、僕がこれやったんだって言ってるうちはいつまでも子供だと思ってて、へえ、なるほどね、うん、自分がこれをできたのはあの人のおかげなんですよって言えるのが僕は大人だと思ってるんですよまあそれは大人ですね。はい、これがまあ最低限かな条件として。なるほどね最低限からって言いながらね、ボールペンコロンってやっててね、めっちゃ音子供っぽいだろじゃあね、ちょっとね募集したものをちょこちょこ紹介していきたいと思うんですけれども、はい、ラジオネームグータラペンギンさんでございます。うん、万円もするものを思わず衝動買い。なるほど、これは金持ちの条件だ大人じゃなくて、大人じゃなくて、続きましてラジオネーム、はい、うどんとおでんさん。涙腺が弱くなって涙もろくなること、それは老人の条件だ老人か続きましてラジオネーム、はい、ラーメン職員さん、はい、お酒の飲み方と箸の使い方が綺麗で話を聞く力のある人。なるほど、それは育ちがいい人ですまあ前半は割とこあれでね、箸の使い方とか子供のうちにどう生きるかだよね。そうですね、うん、お酒の飲み方もね、うんうんうん、ラジオネームトミーさん、ありがとうとごめんなさいがちゃんと言える人。それは人としての基本。ああ確かに、うん、確かに確かに今日なんか黒田さんみたいなね面白いから行こう全部行くぞこれラジオネームカレンさん、ちょっと苦手だなって人でも普通に接する。ああそれは日和み気使ってる人だね気使ってますねこれねラジオネームリリナさん、はい、時給を稼ぐ大変さを知り、幼少の親のお金での無駄遣いを反省すること。
なるほど、これね時給って言ってるのが学生っぽくていいっすね。確かにすごくいい。じゃあもう一個ぐらい。ラジオネーム鈴花信者さん。あー信者なんだ、ありがとうございます。自分じゃなくて相手のために頑張れる。あーそれはどうなのかな。ははまあさっき清志が言ってたことと似てるんだけど、うん、言葉の使い方が違うだけで、まあ、同じような感覚のこと言ってるのかな。なんかね、うん、相手のために頑張るって僕は2つの要素があると思ってて、うん、こう相手にねこうなすりつけちゃう側面があると思ってるんですよ ね、 あそうね、やってあげたのにって見返りを考えちゃった。そうそうそう、それはねもはや子供だと思ってるので、うんうんうん、はぁかなまあだから自分じゃなく相手のために頑張れる後にお前のために頑張ったんだからって思わなきゃいいんでしょうか。あそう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 、そういうことですよ、そういうことですよ。じゃあ逆にほら優子さんが思う大人の条件は何なんですか。なんか自分がやりたいことを自分でできる人。あれそう、もう今度僕は今それみんなじゃんって思っちゃったけど、どういうことですか。あのちゃんと自分の経済力でできるか。ああお金、お金ですね。そうそうそう、なるほど。やっぱ職場とかお金の人結構いるんですね。いや割とさ、私は幼い頃から環境を与えていただいてたんです、親からピアノを習ったりとか、ピアノをもう生まれた時から家にあったりとか、あとは大学時代に生活するために、仕送りしてもらったり、マンションを用意してもらったりとかさ、基本的に自分じゃ絶対できないことをやってきて、それでいて稼ぐのが大変な音楽という道に進んで、でも音楽というもので自分が、最低限の生活ができるようになった時に、あこれで親に頼らず、あの自分で生活ができるようになった時に少しは大人になれたかなってふと思ったから、その時に。なるほどなるほど、うん、まあ経済的自立もね、うん、一つ大人としてのなんか条件みたいなところはよく言われますよね、うん、でもなんかやっぱさ、ほら成人の日っていうのがさ20歳とかさ、うん、まあ今58になるって言ってるけどさ、うん、その時にこの大人の条件を満たすのはなかなか難しいよね。確かに確かに、まだ若いからね、うん、私その頃子供だったんで稼げないよね。18、20歳でそんな自分の生活自立するっても精一杯だと思うんでね、だから20代のうちに私も学んで、うん、あの本当にいきなり20代で変わるじゃないですか、いろいろ。まあいろいろ変わりますね。30になるまでにいろいろ多分いろんなことが起こるから、うんうんうん、でも私が20歳の時って大学生ですから、問題生だったんで、まあまあそうですね、それこそ仕送り受けてやってたんで、うんうんうん、何が大人になったのって言われたら、やっぱ精神面のことの方が大きくなってくるじゃないですかね、清さんが言ってたように、うんうんうん、だからまだ経済面は甘えて、そうですね、ゆとりを見ながらあるならばいいと思うけど、そう、私はあれだ、今言ったの大人の条件っていうか自分が大人になれたなって感じた瞬間だもんね、今の話って。ほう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 、うん、まあ、大人の条件というのと大人になったなと感じるっていうのはまたね方向性が違うかもしれませんけれども、うん、皆さんにとって大人になったなと感じた瞬間はどんな時でしょうか。せっかく成人の日なので、成人の皆さんをお祝いするといった意味でもですね、ちょっと自分を振り返ってみるのもいいかもしれませんね。さてこの番組はラジオの前のあなたと一緒に作っていく番組です。ぜひメッセージをお寄せください。メッセージはスマホ用無料アプリ JFN パークの日本が好きになっちゃうラジオのページのメッセージフォーム、あるいはですねツイッターでも、呼びかけを頻繁に行っております。ぜひ番組ツイッターのフォローお願いします。アカウントは鈴花アンダーバージャパンです。ということで、清志はここでお別れとなります、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。あの大人の条件の話を最初にした時に、うんうん、私はすごく未だに突き刺さってるんで刺さった人いっぱいいるんじゃないかな。あ、よかったですよ。もう一回ちょっとまとめてもらっていいですか、最初に言ったやつ。最初に言ったのは、はい、人の責任を自分の責任として、はい、自分の手柄を人の手柄とできる人ですよ。あ、すごい大人すごい大人だと思う。それ恋愛面でも生きてくれたと思いますよ。本当に結構あんなにやってあげたのにっていう女の子多いから、うん、まあ、そういうのはね本当子供ですからね注意しないとそうそう、はい、そういうのが一つ一つ積み重なっていくと素敵な大人になれるんじゃないかなと思います、はい、ということで清志今日はありがとうございました。ありがとうございました。それでは今日のラストナンバーに行きたいと思うんですけれども、本日は、私とですね、琴の清志と、尺八の神永大輔の3人のユニット花風月の曲を、お聴きいただきたいと思うんですけれども、この花風月のユニットの時はですね、私ピアノを弾き語りしてるんです。編成としてはピアノの弾き語りと琴と尺八で花風月なんですが、花が私、風風ですね、これが神永大輔、月月が清志という風にイメージして作られたユニットなんですが、5周年を迎えた時に私が作詞作曲した
曲なんですけれども、月、風、花を、モチーフに、イメージして書いた曲です。聞いてください。月に照らされ、風に揺れる花。遠く遠く糸を手繰るように運命の歯車回るここで道では駆ける月が照らす花よ揺れて匂い立つ鳴り合わせて届ける風手を差し伸べてまた夢を見せるのは重なる色や奏でる音や来ましたのは花風月で月に照らされ風に揺れる花でした。第一成功者親方の石田康彦ダディです。レディーことお送りしてきました。和楽器バンド鈴花優子の日本が好きになっちゃうラジオ、いかがでしたでしょうか。成人の日ということでですね、今日は大人について結構語ってきたわけですけれども、振り返るとですね、結局成人を迎えた後からの出会いっていうのが
今の私の人生にとってはすごく大きく、影響していますね。というのも私は大学に入って19歳になってから、上京をして茨城県から東京に来て一人暮らしを始めたわけですけれども、親元を離れて、結局こう人生というのは人と人の気持ちとかつながりというのが、全て紡いでいくんだなというふうに感じるんですよね。特に音楽活動なんかをしていると、まあ、会社に入って、そこでずっと働くというわけではなく、やっぱり人が人を呼んで、いろんなものがつながっていくということが多かったんで、今の私があるのはですね、本当にその出会い、そして出会ってからどんな関係性を築いていくかというのがですね、本当に20代の時は、日々考えていましたね。まあ本当に今私自身は恵まれた環境の中で生きているなというのを実感して、いつもなんかもうありがとうという気持ちをですね、こういった成人の日とか、あとは誕生日とか、そういったタイミングで改めて思うようにしています。皆さんもぜひ成人の日、これをきっかけにですね、何か周りのこととか昔のことを思い出したりとか、考えてみてはいかがでしょうか。それではまた次回、お相手は和楽器バンド鈴花優子でした。